はい、皆さんこんにちは、ゆうです、本日は東京都、大田区の蒲田に来ております。今日8月の7日金曜日からですね、新しくここ蒲田にアイカツのオフィシャルショップが開かれたということで、10時オープン、早速7階ですね、まで来ました。行ってみましょう。なるべくね、お客さんの顔がね、はい、映らないように行きますよ。どこだ、あった、ありました。わあ、すごいですね。お子さんが夏休みということでいますね。はい、来ました。スカイツリーほど大きさはないですが、まあ十分ですよね。おお、はい、こんな感じで、今は公式サポーターはトライスターですね。おお、でちょっとぐるっとね回ってみましょう。お、なんかスタジオみたいなところがありますね。で、奥のあの人がいっぱいいるところがグッズ販売と、おお、トライスター、はい、トライスターの皆さんでございます。わ、すごい。この立て看板は僕は初めて見ましたね。はい、ではまたぐるっと見ていきましょう。お、はい、みやびちゃんとゆうちゃんもいます。うわ。かわいい、かわいいですね。で、はい、ぐるっと、ここはもう壁沿い、あ、ここが入り口、ここが入り口ですね。反対側からいましたね。はい、こんな感じでパネルが置いてあります。はい、全体で見るとこんな感じですね。イベントスペースの一角でやってるって感じですね。じゃあちょっと中も行きましょう。行こう。あ、やっぱりアトラクションありますね。あー、あ、絶対アトラクションじゃん。あー、ミニアトラクション、はい、これですね。じゃああっちも行こう。こっちはエールブレスですね。アイカツスタイルグッズがあって。はい、こっちはトライスターとかがね、グッズが並んでます。おー、こんな感じで、またトラに行くと、はい、今日は買いませんが、ゆうちゃんのクッションもあります。あと、うちわとファン証明書で、ポスターは水木さんのみですね。はい、で、アトラクションもあります。このガラガラでもらえるのは、はい、こちらですね。こんな感じのラインナップとなってます。はい、ということで、アイカツオフィシャルショップの蒲田店ですね、見てきました。ざっくりとだったとは思うんですが、またね、来たいと思います。それでは、はい、ということで、行ってきました。アイカツオフィシャルショップ in 蒲田でございました。ざっくりとこの前にね、流れてたと思いますが、あんな感じの雰囲気でございます。本日8月の7日金曜日から1ヶ月開催ですね、9月の6日日曜日まで、やっております。東急プラザの7階で開催中でございます。蒲田は東急池上線、東急多摩川線、あと JR 京浜東北線で行けるみたいですので、検索してみてください。東京都の大田区にあります。ということで、買ったグッズをですね、簡単ではありますが紹介したいと思います。結構人がたくさんいるのかなと思ったら、そこまで多くね、人がうわーっと来る感じではなかったです。金曜日っていうこともあるのかな、土日、あと8月の中頃はもっと人が増えるんじゃないかなと思います。それではグッズ紹介いきましょう。まずはこちらを買いました。ソレイユの色紙でございます。ソレイユはもう大人気で、僕が前回スカイツリー店に行った時もソレイユのこの色紙、そして
カードみたいなね小さいファン証明書もソレイユバージョンはありませんでした。それが今回はゲットできたということで、ただ数は少なかったです。まあこれ在庫があるのかどうかはまだ聞いてないんですが、いやー早めにねゲットできてよかったです。ソレイユの色紙こんな感じで3人のサインがね入ってます。で真ん中にはソレイユと文字が入ってます。いやー嬉しい。続いてもソレイユですね。ソレイユのカラビナキーホルダーになります。はい、絵柄はこんな感じで、いちごちゃんと葵姉さんとランちゃんとソレイユメンバーが載ってます。全体はこんな感じ。はい、続いてはファン証明書になります。先ほどもね出ましたが、こちらがファン証明書でございます。これはほぼ全キャラクター1人ずつのパターンがあるので集め買いがありますよね。ということで今回僕が買ったのはまずはこちら、ゆうちゃんのファン証明書。もうこれが出た時から一番欲しくて、今回ねゲットできてとっても嬉しいです。いやー、ゆうちゃんにねもっとスポットを当ててもらいたいんですけどね、お願いします。ということでゆうちゃんのバージョンですねを2枚買いました。続いてはみやびちゃんのファン証明書。続いて、はい、こちらは先ほどのゆうちゃんとみやびちゃんのイラストが合体したやつですね。これは何かというと、前回までアイカツのオフィシャルショップの公式サポーターがみやびちゃんとゆうちゃんだったということで、それのバージョンのファン証明書になります。これも人気でなくなってたかな、そんな気がします。はい、続いて、はい、ということで現在の公式サポーターがトライスターになってます。なのでキーホルダーだったり結構ね多めです。トライスターのグッズがかっこいいですよね。ゆりか様と楓ちゃんと水木さんと。続いてこれで最後かな、ソレイユのファン証明書になります。これも人気でしたね。僕が撮った後はもうなかった気がします。これを、3枚かな、3枚買いました。2枚が僕で、今回ね妹も一緒に行ったので妹の分で1枚購入しました。ファン証明書はこんな感じ。はい、そして買ったグッズ、今回ラストはこちらになります。マシュマロでございます。これね思わず可愛くて買ってしまいました。ちょっとね近くで見ると分かりますよ。はい、こんな感じでマシュマロ一個一個にキャラクターがプリントされていて、しかもあれこれですよ、このキャラクターデフォルメ状態って言えばいいですかね、最後の格言の時の姿ですかね。いやこれねもう可愛くて、でこれソレイユとあとルミナスですね、いちごちゃん、すみれちゃん、ひなきちゃんの3人バージョンもありましたが、今回はソレイユバージョンを僕は買いました。いやー葵姉さんも可愛いんですが、ランちゃんのこの表情もまた可愛い。はい、こんな感じで、で今日暑くてこれねチョコマシュマロで中にチョコが入ってるんですよ。なので溶けないのかすごく心配だったんですが、急いで帰ってね、大丈夫でした。見た目上は今のところ問題ありません。これはね食べるのがすごく楽しみです。はい、ということでアイカツオフィシャルショップイン蒲田に行ってみたという動画でございました。1ヶ月間開催されるので、まあ僕もまた数回にはなると思いますが行きたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。